日目始まりましたね。なんかムッてしてるけど。始まりましたね。今日は2日目、まず行くのは東の茶屋。東の茶屋でちょっと僕が買いたいものがあって、この東の茶屋に売ってるね、何やろ、ちょっと真鍮じゃないけど金属製の風鈴みたいなのがあって、それを前から欲しかったんで買いに行こうと思ってます。でそのままちょっとブラーっと東の茶屋街見て、気になってるおむすび屋さんに行って、でまたちょっとカフェがあったらブラブラっとして散策して、まあ川べりとかで涼みながら川見ながらちょっとおしゃべりしながら散歩して、今日はまあ東の茶屋で一日過ごそうかなと思います。あ、夜もね東の茶屋やもんね。うん、あ、これを見ろって、まあここやろ、こう行くってことやな。そうですね、こう行って、あ、東の茶屋、あ、ほんまや、あ、もう突っ切るだけ。あー超気持ちいい。ちょっと暑いけど、あ、めっちゃ綺麗な、このこっちの方桜満開やった、やばかったやろね。あ、もうあの奥の方は桜が散って桜の絨毯みたいになってる。桜吹雪や。わあ、めっちゃ綺麗。わあ、幻想的やな。東の茶屋街の入り口ですね。綺麗な。まあ、桜はだいぶ散っちゃいましたけどね。ちょっと撮ってきや。よし、行こう。昆布と明太子の6セットという唐揚げとだし巻きがついてるセット。美味しかったです。美味しかった、うん、僕が見つけてんね。ほんまに？そう、すごいな。六結びさん、自慢話、自慢話、リサーチ力があるねっていう。 あるやろ、また自慢話。うん、三川さんの、新しいお店みたいな感じで、お結び屋さん、お寿司屋さんがな、新しく作った結び屋さんやから美味しいに決まってるってことで、今回どうしても来たかったから。いつかの回し物。いや、嘘やけど全然そんなんじゃないけど、ちょっと調べてて、しかも最近できたっていうことで行ってみたかった。じゃあこれ左曲がるでも、これを左に、ものすごい人おるわ。一旦止めようか。
白寺さん、ついにやってきました。かわいい。アイスカフェラテ、コースはアイコーヒー。カフェ白寺さんです。おしゃれ。アイスも来ました。ありがとうございます。あ、お金なかった。お財布なかった。ください、ください、お金ください。見てあれ、忍者。変なの。ここで終わりよね。宇多須神社でした。はい、興味解散来ました。行きましょうか。文字どこに。ああ、バランスのやつ。 OK、入るよ。あ、こんばんは。こんばんは。はい、こちら夜の金沢です。夜景も綺麗、キラキラしてる。今回の Vlog では4つのお店をご紹介しました。特に金沢に行ったら毎回行っている興味解散は本当におすすめです。お値段以上、想像以上です。
ということで、今回もご視聴ありがとうございました。